クマがあるのに放置して何もしない人、顔が一気に老けるのになんで放っておくの。青クマは血流の悪さが原因で睡眠不足や疲れで目立つようになる。保温やまばたきが有効的。茶クマは摩擦による色素沈着でマッサージは NG で保湿が有効的。黒クマはたるみが原因で保湿や顔のトレーニング、頭皮マッサージが有効的。たまにアイクリームは効果ないって言ってる人いるけど、絶対やった方がいい。とりあえず滑らか本舗のアイクリームなら安いし、ドラストにあるし、誰でも試せるよ。アイクリームを塗り出した途端に目元が若返った。やらなきゃ差がつくって本気で思った。肌を痛める行為は全般ダメ。摩擦なんかは当たり前にダメだし、紫外線対策をしないのも当たり前にダメ。もはや一日中かでも日焼け止めは塗るべきってレベル。しっかり紫外線をカットしてくれる日傘も必須。紫外線舐めてるとほんと痛い目見ますよ。対策してない人は即しなさい。シャンプー時に爪立てて洗う人多くてダメだなって思う。指のお腹で洗うべき。大事な頭皮を尖った爪でガリガリ洗うなんて、見えない傷でいっぱいになっちゃうし、抜け毛も悪化するよ。毛根にダメージ与えるのって結構簡単にできちゃうからね。どうしても強く洗っちゃうって人は剣山使っておけばいい。手よりも気持ちいいし、手よりも綺麗に洗えるブラシです。気持ちよすぎて洗いすぎちゃうかもだけど、そこは適度さを心がけてください。なんかシャンプーは2日に1回置きとか、全然しない人の方が髪ふさふさになるし綺麗になるらしいよね。自分にはそんなことできないけど、シャンプーも毛穴とか頭皮への刺激になるってことなのかな。そもそも予洗いで汚れのほとんどが落ちるって言いますもんね。冬だし試してみよっかな。顔の皮膚と頭の皮膚には密接な関係があるのに、それを知らずに頭皮を適当に扱う人多め。ゴシゴシ洗う人ほど顔がたるむし、力加減がちょうどいい人ほど髪も綺麗で顔も綺麗。毎日滝行してる人相当やばそう。絶対頭頂部からツルピカになりそう。顔のたるみ以外にも頭皮を丁寧にケアしないと老廃物ががっつり溜まって、それが肌に影響するとも聞いたよ。髪をきれいに洗えば髪がきれいになるし、増毛するし、肌もきれいになっちゃうってこと。甘く見ちゃダメだね。熱々のシャワーやってたら頭皮は乾燥して老け出るしで最悪だった。サウナでもサウナハットかぶった方がダメージ軽減できるって言いますもんね。リファのシャワーヘッド超おすすめです。いろいろ切り替えができて気持ちいいし、ハゲ気味な主人も頭皮の汚れが落ちてくれると喜んでる。育毛効果は残念ながらない。マイクロバブルに毛穴を洗われている感じがもう最高です。リファのブラシもいいですよね。髪の毛ガサガサで櫛でとかしても絡まりまくりでした。でもこのブラシはありえないくらい簡単に解いてくれるし、頭皮にもダメージない柔らかい素材。櫛がハートなのも可愛くて結構お気に入りです。これ以外の櫛ではもう溶かせないな。評判だったビタミン系の化粧水使った途端肌荒れて、美白シミ予防どころではなかった。自分に合わない基礎化粧品使うのはこんなにダメなんだなって思い知らされたよ。レチノールとビタミン C は本当に相性良くないのに、それを知らずに併用しちゃう人多すぎ。私も最近知ったことなんだけど、お互いの良さを消し合っちゃうんだって。レチノールはターンオーバーの促進やシワや皮膚を滑らかにする。ビタミン C はシミを抑制し、紫外線による老化を防止してくれる。これらが無意味になるの損すぎ。ビタミン C 誘導体とビタミン C 違い分かりますか？何もかも違うし、人によって良し悪しあるから知っておくべきですよ。ビタミン C 誘導体はビタミン C よりも速効性があって8倍浸透しやすいらしい。だからお肌が弱いって人は絶対誘導体はダメ。試してみるとしてもビタミン C からがおすすめ。通常のビタミン C のスキンケアだとユースの美白美容液が良かったですよ。小分けになってるから1回で使う量が明確で、衛生的にもめっちゃ良かったし、この値段、使用感も特に問題はなく、シミの効果はまだ分かりませんが、肌にツヤが増しました。翌朝の毛穴が全然目立たなくなったし、肌のキメが整いました。ビタミン C 誘導体ならメラノ CC 一択かな。気になる場所に集中して塗布できるように、
先端が細い形状になってて出しやすいです。ずっと気になってた大きなシミに対して使っていますが、少しずつ薄くなってきました。ファンデでも隠れなかったシミだったのにな。部分的にできるから荒れてもその部分だけで済んだりしないかな。それなら試してみたい。私は酵素洗顔使ったら汚れ落ちるどころか次の日の肌がベトベトでびっくりした。乾燥しすぎちゃったのかな。とにかく油がすごくて化粧もできず最悪でした。多分肌に合わないんだと思いますよ。そもそも酵素洗顔の洗浄力って鬼高いので、その人の肌に合っていなかったり、1回の使用で洗いすぎたり、毎日使ったり、効果が大きい分やりすぎると必要な成分まで奪っちゃうみたいなので、そのせいで油出たんじゃないですか。田中みな実さんが愛用してるオバジの酵素洗顔パウダー、これめっちゃ良かったよ。パウダータイプじゃない普通の洗顔料使ってたんだけど、パウダーの方がいろんな面で良かった。普段使ってる洗顔料に混ぜて使える点、単体で使うと泡持ちが悪いけど、逆に長時間洗いすぎずでいい感じ。通常の洗顔で泡立ち悪いのは最悪ですが、泡持ちに合わせて短く洗っても肌のザラザラも取れ、くすみも軽減。自分に合ってない基礎化粧品もだけど、自分に合わないクレンジングとか洗顔料も絶対ダメ。オイルクレンジングで荒れるって人はミルククレンジングにすべき。自分に合ったものを使った瞬間、肌の厚みも良くなって、くすみ飛んで美白にもなったよ。ミルククレンジングの安心感っていいですよね。ミルククレンジングでは汚れが落ちないっていう人もいるけど、ちゃんとしたの買えば汚れも落ちるし肌は荒れないし有能なのに。肌が強い人が使うメリットっていまいちわからないけど、肌が弱い人には最適だと思うな。私なんて日焼け止め塗るだけで肌が荒れるくらいの弱い肌なんだけど、そもそも化粧も薄いからミルクで十分。カバーマークのミルククレンジング使っていますが、肌もピリつかず乾燥せずでかなりおすすめです。カバーマーク私も使ってる。肌に優しいのに洗浄力が高いってことにビビりました。まるでスキンケアをした後のような洗い上がりで、ツルツルするしもっちり肌になった。ピーリングやるほど老けていく気がするんだけど気のせい。死んだ細胞が自然に剥がれるのを待たずに無理やり剥がすのって、新しい細胞にも影響出そうだけど、自然に剥がれる場合とピーリングで剥がす場合を比べると、ピーリングは痛みがある。そこからダメ。泡洗顔もさっと洗うだけじゃないとダメって言いますよね。中には肌に触れさせるだけ派の人もいるし、結局何が正解かってわからないので、自分に合った方法を自分で探すしかないと思ってる。合う合わない人それぞれなのが本当に難しい。肌が潤っていないと乾燥してシワになったりするのに、全然保湿しない人、さすがにダメです。肌のターンオーバー的にも保湿は必須だし、潤いがないと弾力感もなくなっちゃうからね。特に冬などの乾燥する季節にはスキンケアの最後にクリームを塗って蓋するのが必須。クリーム塗った時と塗ってない時の差って、特に翌朝の洗顔時に感じる。ただクリームで蓋をしただけなのに、水と触れた時の肌の滑らか感がすごい。うちのおばあちゃんが毎日毎日スキンケアしっかりやってるけど、高齢者とは思えないほど綺麗な若々しい肌をしていますよ。ハトムギ化粧水のようなお財布に優しいスキンケアを使っていましたが、自分の肌にも合っていたようです。コレステロールを制限しすぎてる人、コレステロールって聞くと悪いイメージがあるけど、むしろ若さを保つためには重要な栄養だったってことを最近知りました。コレステロールはホルモンやビタミン D の原料になり、脂肪の消化や吸収の手助けをするらしい。ホルモン不足になると活力がなくなったり、皮膚が薄くなって肌が荒れたりするし、ビタミン D 不足になると髪が成長しにくくなったり、骨がすっかすかになる。老化を早めてしまう食べ物を普通に食べちゃう人、一気にガッと老けるから注意だよ。マジで老けて見える人ってジャンクフード食べまくってる。酸化した油が使われてて、動脈硬化や心筋梗塞に影響もするらしいです。肥満にもつながるし、悪いことばかりです。女優さんが食べてないものってなんだろうって考えた時に、私と違いすぎて腐ってなる。思い当たる節を全てやめれば絶対老けないんだろうなって思ってる。ストレスの対処法がないって人は特に老けていくと思うな。疲れた人の顔を見て思ったけど、とにかく顔がたるんでる。
表情筋が機能していない感じというか、ストレスによって大事な睡眠妨害されちゃうこともあるから、ちゃんとケアすることが大事だと思うよ。マジで夫にムカついた時、湯船を思い切り叩くようにしています。本気で叩きすぎると少し痛いですが、カーンという音と同時にストレスが飛んでく。リラックスしながらストレス発散できるのでおすすめですよ。食事中に片側だけで噛む人、その反対側の筋肉だけが衰えて片側だけがたるみまくる。たるみの原因のほとんどは筋力の低下だから、よく噛むことを意識して食事をすべき。舌回しとかいろんなトレーニングがあるけど、噛む回数を気にするだけでも結構違いますよね。顔の筋肉はもちろんですが、歯も鍛えられたし、よく噛むことで消化にも良くなった。よく噛まずに一人早食い競争してる人は本当に良くないみたいだよね。食べたものが消化されず栄養として届きにくくなるし、その結果肌の栄養不足、肌の張り、弾力の低下になる。しかも腸内環境も最悪になって肌荒れも起きるという。そもそもよく噛むことって老化の防止に効きすぎること知らなかった。なんとなく効きそうなイメージはあったけど、理由は知らないみたいな。老化が進行する原因の一つに活性酸素っていうのがあるみたいなんだけど、それは唾液によって分解されて無毒化されるんだって。噛めば噛むほど唾液が分泌されるから、よく噛んで食べることが大切らしいですよ。足を組んで座ること、これは血流にも悪いし、骨盤をがっつりずらしちゃう最悪な座り方です。飲食店とかでもたまに足組んで食事してる人いるけど、マジで健康に悪いですよって言いたくなる。消化の妨げにもなるから、胃腸の負担になって肌荒れも起きちゃうし、血流が悪くなると体が冷えるんだよね。だから太るし、血液もドロドロになって病気になったりもするらしい。足組んでいいことは特にない。血流が悪くなるのがダメってことは、正座とかもあんまり良くないのかな。毎日少しでもストレッチして体温めなきゃな。まずは散歩から始めよう。猫背も本当に老化の原因になりますよね。腰の曲がったおばあちゃん、寝るときはまっすぐで不思議だった。寝るときまっすぐなんだから、立ってるときまっすぐにできないのって聞いたら、勘弁してって言われた。猫背ベルトおすすめですよ。つけ始めはなんか疲れて若干筋肉痛っぽくなりました。しばらくつけると姿勢が矯正されたのか、疲れもせず自然とピーンとした背中になりました。物理的にどうにかするって結構大事なんだなって改めて思いました。筋膜ローラーとかストレッチポール、あれは60の私からしたらちょっと怖くて、でもこの猫背ベルトはただ着るだけで姿勢が矯正されるので安心安全で使用できました。松山由志の肌を潤すシリーズ、これ本当に良かったです。コクのある濃厚な質感で保湿力がすごすぎた。現在使い始めて4ヶ月ほどですが、保湿のおかげでターンオーバーがしっかりされるのか、肌が綺麗になった。肌に潤いがなくパサパサした肌ですが、ハイライトがいらないくらいピカッとするようになった。この値段でこの効果なら私は一生使うレベルです。私もこのシリーズ大好きです。透明感が出て化粧のりも良くなったおかげか、今まで隠せなかった毛穴も隠せるように。メイクを研究してもなかなか満足しませんでしたが、初心に戻って保湿を見直すのは大事だと思った。なめらか本舗のリンクルナイトクリーム、この季節特に寝る前に使っています。肌の弾力や張りに効果のあるレチノール、保湿成分のある豆乳発酵液、グリセリン、スクワラン、3種のセラミドが配合されているようです。翌朝の肌がもっちりしていて化粧のりも良かった。保湿力のおかげかシワも改善されてきました。プルッとして滑らかなテクスチャーが大好きで愛用しています。肌なじみもよくしっかりしており、寝る前に使うならベタつきも気にならないかと思います。インナードライが気になりこちらを使い始めました。個人的にクリームは油分でヌルヌルして嫌なイメージしかなかったのですが、こちらはヌルヌルもせず過去一いい感じです。プチプラで高評価なクリームはやっぱり当たりでした。毎日たっぷり使って肌を取り戻します。徹底的な保湿がアンチエイジングにとって大事って聞いてから、特にスキンケアには気をつけてます。カルテのフェイスクリーム、高保湿すぎて暖房つけたり室内が乾燥していてもずっと潤ってた。
保湿することで内側の水分を保てるし、肌にハリが出てシワも改善されてくんだよね。ふっくらして弾力のあるお肌になって大満足です。しばらくはこれ使うよ。適度な油分が入ってる感じの質感に大満足です。滑らかなテクスチャーで伸びもよく、お肌がもっちもち、血行促進の成分があるようで顔がほかほか温かくなります。エイジングケアは血行の流れも大切らしいので、そういう成分があって嬉しい。オールシーズン愛用中です。これはすごい。オイルもしっかり入っているクリームのはずですが、オイルのベタつきやテカリはなかった。肌に密着してよく伸びるのでコスパもいい感じです。肌が滑らかな日が続き、くすみも軽減され若返った。思ったよりこっくりした質感で、特に秋冬に使うのが大好きです。小豆の力、目元用。目元のクマが気になるならホットアイマスクもおすすめですよ。クマ改善、目の疲れ、睡眠導入にも効果ありかと。そもそも目のクマは血行の悪さで起こることもあるみたいなので、温めてあげるのが大切です。眼精疲労にも効きましたが、何より驚いたのがクマの改善に本当に効果があったってこと。小豆に含まれる水分が蒸気として出るようなので、蒸気でホットアイマスクよりもコスパいい。セグレタのシャンプー。年をとって急に髪の毛がうねうねしてパサパサで広がる髪質になってしまいました。美容院に行って相談したところ、髪の毛も老化するからシャンプーをエイジングケア系に変えるといいかもとアドバイス。帰り道にあるドラストでセグレタを購入し即実践。1ヶ月が経ちましたが、まとまりがあり芯のある髪の毛になりました。エイジングケアの決定版といったら花王のセグレタですよね。昔から愛用しています。髪の毛にこそ年が出ると思っているので、髪の毛のケアには特に気を使っています。使い続けるうちに少しずつ昔のようなトゥルンとした髪質になってきたように感じます。匂いもおばさんっぽくないから不快感もない。マジでおすすめです。エトボスのマッサージブラシからウカの剣山に変えました。ウカはエトボスよりもトゲが長く、地肌にしっかり届いて洗いやすいです。トゲトゲの硬さもソフトバリ方といろいろ種類があるので、頭皮をゴシゴシするのは何か気が引けるって人でも安心です。体を洗うようにソフト、髪の毛を洗うようにバリ方を使っていますが、頭皮も全身も血行が良くなり体の調子もいいです。頭皮ブラシは本当に効果ある。お顔のリフトアップにめっちゃ効いたよ。正直頭皮マッサージでエイジングケアできるとか舐めてるでしょって思ってたけど、疑ってごめんなさい。血行が悪くなるだけで抜け毛が増えたり白髪ができたりしますからね。頭皮ケアは想像以上に大事。資生堂のフェイスクリーム。ついにアラフィフになり初めてクリームを購入しました。肌を底上げしてくれる潤い感に大変満足しました。気になる目元のシワも薄くなっていますし、翌朝顔を洗うとお肌がツルツルでプルッとしました。肌の弾力やツヤが全然違います。テクスチャーはジェルっぽいクリームでとても滑らかで伸びやすいです。求めていたクリームにやっと出会えました。乾燥せずちゃんと潤うし、ベタベタしないのでメイクの邪魔にもなりません。カモミールティーがめっちゃ良かった。リラックス効果があって安眠できるとのことで購入しました。結局老化に一番効くというか、全てにおいていい効果をもたらす。睡眠にお金をかけるのが大事だと思います。十分な睡眠をとれば肌にもいいし、体の調子も便秘も改善されるのよ。ストレスで寝れない日でもカモミールの成分のおかげかすっきりと寝れた。カモミール私も飲んでます。キク科アレルギーの人は飲んじゃダメですよ。ドイツでは歯肉炎の治療や予防にも用いられていると聞き、いろんな面で効果があって飲んでる。カモミールは化粧品とか入浴剤にもありがちですよね。保湿効果や防腐効果もあるようです。アロマオイルなんかもカモミールにしてみるといいかもですね。バイオオイルの保湿効果がすごすぎた。全身使えるって点もかなり気に入ってます。若返りのビタミンと呼ばれるビタミン E が入っているので、スキンケアの最後に顔に塗ってます。肌のくすみが改善された気がします。こんなに安くてビタミン E も入っていて、リピしやすくてほんと助かる。オイルだからヌルヌルするかなって思ってたけど、肌に馴染んでびっくりしました。手に残ったのを髪にもつけています。ザーネクリーム。
乾燥する時期だし、天然型のビタミン E が入ってるらしくて買ってみたんだけど、保湿力はもちろん肌荒れを抑制してくれる成分もあるから敏感肌でも良かったです。肌のくすみが飛んで肌がパッと明るくなりました。エイジングケア何しようかなって迷ってる人におすすめです。ザーネクリームは安いのに効果ありすぎてびっくりした。ただただ保湿したくて買ったら肌にもハリが出てシワも控えめになってびっくりです。ベタつかずしっとりしたテクスチャーで肌あたりもいい。ユースキン使ってたけどこっちの方が私は良かったかな。目元や口元にも使っていますが、しっかり効果が出て本当に助かりました。ザーネスキンミルク乳液、緩めの乳液みたいなテクスチャーで程よく伸びてしっとりします。最近エイジングケアを始めてこれが1本目ですが、確かに効果を実感できました。とにかく浸透力もよく、この値段でこの質はびっくりでしかないです。私もそれ使ってます。ビタミン系は合う合わないあるので注意が必要ですが、私には合ってた。保湿をしながらエイジングケアができるのでずっと使ってます。ベタベタ感も少ないので化粧前に塗っても問題なかった。コス RX の美容液、どの美容液も高い中この価格で買えるのにびっくりしています。ヒアルロン酸やビタミン E も入っており、シワ改善や美白効果も出ることに惹かれました。高濃度のビタミン C も入っており、毛穴にがっつり効きました。この安さでいいのって感じ。コス RX 私も使ってます。とても濃いのでお肌が弱い方や揺らぎやすい方にはおすすめできませんが、割と強めな方には一回試してみてほしいです。今までいろんなビタミン C のスキンケア用品を使ってきましたが、一番シミに効果がありました。匂いがツナ缶なこと以外は完璧です。目に見えて効果を実感できたのはこの美容液だな。トーンアップしてくすみが抑えられました。滑らか本舗の目元ふっくらクリーム、アイクリームに1万円とかふざけんじゃねえと思ってこれ買いました。目元のクマやたるみをどうにかしたいと思ってとりあえず1ヶ月間使いました。結果ちゃんと効果を発揮してくれたし、化粧するのが楽しくなってます。いつまでも若くいるぞ。滑らか本舗は全体的にエイジングケアっていうイメージだな。クマが薄くなって保湿力のおかげかハリも出てきたなと感じています。目元のケアは若いうちからすべきことなので、若い子にもしっかりしてほしいな。安くてリピしやすいのが本当にありがたいです。テクスチャーも滑らかでとても塗りやすいです。変な匂いもなく翌日の肌の明るさにびっくりした。美肌の薬用バーム、ワセリンが配合されているからなのか肌の密閉感がとてもいい感じです。マヨネーズくらいのテクスチャーで、乾燥肌の私にとっては救世主でしかなかったです。乾燥が気になる目の下を中心に塗っていますが、少しずつふっくらしてきていい目元になれました。シミシワたるみは肌の保湿力の低下によって引き起こされるので、エイジングケアをするなら保湿力を重視してスキンケア商品を選ぶべきですからね。こういった高保湿の商品を買って惜しみなく保湿すべき。ベタベタが気になったので全てのスキンケアが終えた後パックをする感じでさっと塗って寝てます。翌日までしっかり潤いが保たれるのでいい感じです。夫にお風呂から上がった後これだけは濡れって塗らせてます。アクアレーベルのバウジングケア、2000円するけど本当に効果あったから共有します。シミ予防、ハリ、乾燥、エイジングケアができる高機能乳液ということで気になり購入しました。乾燥小じわが目立ちにくくなり、しっとり肌が持続され肌に弾力が戻ってきました。乾燥肌ですが、これが唯一秋冬でも使えるスキンケア商品でした。他のアクアレーベル使っても乾燥してしまい、こちらの保湿力がすごいって意見を信じて購入してよかった。レチノールなどのエイジングケア成分が入っており、保湿力もありながら高機能で大満足です。若いうちからの老け対策は大切だと教えてもらい、最近特に頑張っています。みんな1万円超えを使っている中、私はそこまでお金をかけられず、こういった安めの商品を知れてありがたいです。50過ぎてから顔のたるみがすごく、顔が四角くなってしまいました。最近下回しのマッサージを始めましたが、いい感じに引き締まってきて大満足です。ほうれい線も濃くなるわけではなかったし、おすすめしたい。ターンオーバーは通常28日らしいですが、40代以降になると40日もかかると聞いてびっくりです。ターンオーバーが遅くなるとシミができちゃうので、
ターンオーバーの乱れなんかは特に気をつけないとダメらしいですよ。肌のバリア機能が低下するとターンオーバー乱れちゃうみたいですよね。それ聞いてから紫外線対策も食事もしっかり気を使っています。特にバリア機能の低下は肌の乾燥によって起こるので、やっぱり保湿を保つってことはマジで大事なんだと思います。やっぱり日傘はどの年齢の方もすべきだと思っています。ユニクロで買った折りたたみ式の日傘は太陽貫通しててイマイチでしたが、この日傘はマジで 100% って思えるほどの遮断力でした。高 SPF の日焼け止めにこの日傘使えば一生焼けなくて済むと思う。紫外線対策している人としていない人の差ってほんと開きますよね。若い頃日焼けしてる女が一番かっこいいと思っててがっつり日焼けしていましたが、今になって後悔です。腕中シミだらけですよ。将来の肌のことを考えるべきでした。ついに来た40代。40代以降は女性ホルモンが減少する傾向にあるから肌の老化が加速するらしくて震える。でも女性ホルモンを増やすなんて普通に考えて無理ですよね。もう私は老けていくだけなのかな。50代主婦です。私もその頃かなり老化に悩んでいました。自分から女性としての魅力がなくなるのではみたいな。特に肌に影響をもたらすものは成長ホルモンとエストロゲンっていうホルモンらしいです。成長ホルモンはセラミドの生成を促すもので、エストロゲンは肌を酸化から守るホルモン。セラミドに関しては保湿すればどうにかなりそうですが、エストロゲンは医療機関行くくらいしかわからないです。エストロゲンに似たような働きがある成分で、大豆イソフラボンの摂取を意識するといいって聞きましたよ。実際にやってみたけど、ホルモンの減少によって体調崩しがちな日々からは解放されたかな。元通りって感じ。大豆イソフラボンは間違いなく効果的だよ。肌以外にもがん予防、骨粗しょう症の予防にもなるって。1日40から50グラムが摂取目安量で、納豆1パック食べればいいらしいよ。納豆は食物繊維も豊富だから腸にもいいね。そもそもお米が肌にいい、セラミド含んでるからお米はしっかり食べるべき。特に玄米がいいんだけど、白米でもしっかり取れるからね。お米を食べないダイエットしてることか心配になっちゃうわ。ピーリングやってる人はやってない人よりも老けるスピードが速くなるかもって知ってビビってる。肌のターンオーバーはできる回数の制限があるから、無理やり剥がしても老化早めるだけみたいな。あれって本当なんですかね。だとしたらピーリング本当に怖すぎるんだけど。ターンオーバー回数制限についてはいろいろ意見ありますよね。肌は幹細胞だから大丈夫って人もいますけど、そもそもターンオーバーは死んだ細胞が剥がれ落ちているわけだし。でも一つ言えることは、ピーリングは本当に良くないってこと。本当に肌荒れるわ。なんか結局どれがいいのかわからなくて怖いわ。新しい美容法とかは特にお金稼ぎな気がして怖いし、結局は自分に合った基礎化粧品で毎日しっかりと保湿していくのが一番いいと思うの私だけ。私もそう思います。泡洗顔は10秒以内でさっと洗い流すとか、そういうのしか信用できんわ。他にはアイクリームとかめっちゃ効果あったな。根元に滑らか本舗のアイクリーム塗って保湿するだけで根元ふっくらしてシワも目立たなくなった。保湿は一番のアンチエイジングになると思う。無料でもらえるサンプルとかをケチってちまちま使っておいて、はこれ全然効果ないじゃんって規定量使ってから言えようってなる。顔の大きさによって使う量とかも違うから難しいけどね。40代以降は特に食事、睡眠を気をつけるべきだなと思う。毎日何も考えずに食べて適当に寝てたら肌は汚くなるし、お腹は出る。あの奥さんは旦那の栄養吸い取ってるって言われちゃうから注意。抗酸化力失う年齢は肌くすむし、シミできるしで最悪だわ。抗酸化力を高めるためには抗酸化成分の多い食品を摂取する。これしかない気がするな。抗酸化成分のビタミン ACD はそれ単体で摂取するよりも合わせて取った方が効果あるらしい。ちなみにビタミン ACE を含む万能な食材はパプリカ、ピーマン、かぼちゃだよ。野菜炒めとかかぼちゃと枝豆混ぜたサラダとかめちゃくちゃ食べてるわ。何かを飲むとかではないけど、顔の毛をシェーバーでなくしたらかなりくすみ飛んだよ。
化粧のりもめっちゃ良くなるから、いつもより綺麗に見えるし、化粧崩れもしなくなる。しっかり保湿して乳液を塗りたくってから剃ると、何もダメージとかない。老けてる人、老けていない人の違いって、甘いものをどれだけ食べているかに関係性あるらしいよ。甘いものを食べ過ぎちゃうと、本来の姿のタンパク質が変性して、AGES っていう悪いタンパク質になるんだって。その悪いタンパク質が動脈硬化を進行させるらしい。あと、肌のコラーゲンに変性を起こして、肌の弾力を失わせてしまったり、シワ、たるみができやすくなるみたい。糖尿です。甘いお菓子はもちろんですが、飲食店では明らかに2人分の量を食べきっちゃいます。飲み物はダメだと分かっているのにコーラとか。確かに同年代と比べてかなり老け顔だけど、食べることに幸せを感じちゃうんですよ。潤いない乾燥した感じの肌だと、乾燥させまいって余計皮脂が出ちゃうんだけど、年取ってさらにひどくなったわ。皮脂がたまると黒ずみにもなるから、ケアが本当に大変だった。最近週に1回ホホバオイルでクレンジングしてるんだけど、毛穴から角栓が面白いほど取れる。おすすめ。これはもう基本中の基本だけど、水分補給をしない人は自ら老化したいって言ってるようなもん。水分が不足してると血液の流れも悪くなるし、なんなら代謝も悪くなって太るし、潤いもなくなるのよ。睡眠中は汗めっちゃかくから、朝起きて一発目の水分補給は本当に大事。朝水分補給するだけで目がさっぱりするし、胃と腸も動くようになるから便秘対策にもなる。ちょっとしたことだけでもかなり変わるから、できることから意識的にすべき。年取って急にほうれい線が気になりだしたわ。何もしないとほうれい線もシワも増えてくばっかり。ほうれい線に関しては隠す方法ないでしょ。ブクブク口を膨らませてうがいをするとほうれい線控えめになっていくっていうよね。それよく聞きます。ブクブクうがいは口内の細菌数も減らしてくれるから、虫歯や歯周病の予防にもなるみたいですよ。口臭予防の効果もあるっぽいし、して損はないと思ってずっと続けてる。舌回しも流行ってたけど、逆効果とか言われがちなトレーニングだったんだよね。でもブクブクうがいは介護予防とかにもなるって言われてる面、信用できるわ。口閉じて動かすから筋力維持にもなって顔の張りが良くなるみたいですよ。私は割り箸加えていいって口をキープするストレッチやってて、効果も実感してる。よくストレッチが逆にシワになりそうって意見もあるけど、それ以上に顔の筋肉が鍛えられて効果絶大だったよ。コロナ禍のうつでほぼ笑わない日々が続いて、口元とかめっちゃ緩んだんだけど、明らかに筋肉の衰えだもの。ほうれい線はたるみ、表情筋の衰えが原因なので、表情筋を鍛えるのは効果あるよ。それじゃあ若い頃のコロッケさんとか、ほうれい線薄くないとおかしいのに、ほうれい線も額とかのシワも年の割にはくっきりしてたよ。そりゃあ限度ってもんがあるでしょ。コロッケさんもプライベートではあんなに表情筋使うことないやろ。私も大概ですけど、おばさんこそすべきな運動と絶縁状態の人が多すぎる。服屋の全身鏡で自分を見るときとか、え、これ私って自分を疑うわ。若かりし頃の面影がマジで皆無。大股で歩くだけでもお尻やお腹周りの筋肉にいいらしいですよね。垂れてるお尻が不格好だったので意識的に歩いてみましたが、なんか上に上がってきた気がする。歩く姿勢って大事だよね。芸人の春日みたいに歩くと背中の贅肉も取れるらしいから最近やってるよ。運動してる人としていない人の差って、体型だけじゃなくて顔つきとか性格も違う気がする。運動してる人ってイケメンと美女多くない？この年齢で今更したところでどうなるのって思うわ。40代から覚悟を決めて運動を始めましたが、自分を好きになれたし、自信を持てるようになりましたよ。前までは年を取るのが怖いという考え方でしたが、今では年を取るのが楽しみになっています。最近ハマった椎名林檎さんとかも、年を取るのがむしろ楽しいって発言していました。そうなれるように私も小さいことから始めていかなきゃな。自分にもできそうなことを少しずつ。髪の毛の洗い方ミスると、細毛、薄毛、うね毛のトリプルパンチ食らうことになるよ。頭の毛穴って特に皮脂が溜まりやすいし、溜まると物理的に毛穴が小さくなるせいで毛が育つ時に影響出るって。
私そのせいで髪の毛細くなったりうねうねな髪質になったりしたよ。毛穴を甘く見てると後悔する。シャンプー前の1分ほどのブラッシングがマジで大事。毛先から優しくとかして最後に全体を溶かす。これをしてからお風呂に入るだけで髪の表面についたホコリやスタイリング剤などの汚れ、頭皮の皮脂を浮かしてくれるらしいです。その結果シャンプーの泡立ちも良くなり簡単に汚れが落ちるらしい。こういう形状のブラシダメージ全然ないしいいよ。髪の毛の減少は産後のホルモン減少が原因でもあるからしょうがない気がするな。でもそういう年齢によって生じる問題を受け入れて認めながらも自分にできる最低限のことはやっていきたいね。年取ると化粧品の肌なじみはるってなってすぐ化粧品を変えるという行為をしがちなんだけど、お金の無駄だよ。本当に自分のスキンケア方法が正しいのか一度立ち止まって考えるべき。パックももちろんいいけど手のひらが正直一番いいのよ。温かい手のひらのおかげで温熱効果もあるし、密閉効果で化粧品の浸透が高まるみたい。10秒ほど優しく包み込むだけでも肌の潤いがアップするのを実感しました。スキンケアの時に手で密閉するのは本当に浸透力高まりますよね。翌朝の洗顔で肌のしっとり感すごくてびっくりしましたもん。ふわふわでしっとりした肌って最高。スキンケアの時は手が汚いってだけで肌荒れになるから注意ですよ。なってからでは遅いので。これは若い子にも共通して大事なことだけど、紫外線対策をしないと大変なことになるわ。ただでさえ年を取るとバリア機能がなくなるのに、何もケアしなかったらあっという間にシミだらけ。冬の紫外線対策も本当に大事ですよね。 UV 効果のある化粧下地とかパウダーを愛用中です。特に冬は乾燥が気になる季節なので、潤いながらも UV 効果のあるカネボウのベールオブデーがおすすめです。紫外線効果については文句なしだし、水溶性で肌にいい成分が約 75% も配合されているおかげで継続的に肌に保水をしてくれるみたい。化粧下地なのに美容液としても使えるくらい成分がすごいらしいです。肌に潤いがない年齢なので、こういう保湿成分がすごい下地はマストです。パウダーでする紫外線対策めっちゃ好き。日焼け止めだと化粧してから塗り直すとかできないけど、パウダーなら化粧直しのついでにポンポンするだけで対策できちゃうんだよね。中に保湿成分のあるパウダーとかもあるから、パウダーこだわるのもかなりいいと思うな。SPF 高めのパウダーならキャンメイクのマシュマロフィニッシュパウダーがいいと思うな。王道コスメで高 SPF だし、サラサラしてマット感あるサラサラマシュマロ肌になれますよ。冬っぽくておすすめ。自作ドレッシング作るのにハマってる。使いたい量だけパッと作ればいいし、無駄になることがない。体にいいドレッシング作れてめちゃくちゃ美味しいわ。添加物とか保存料を一切使用してないから保存は効かない。野菜ペーストを使うことで安心安全なドレッシングを作ることが可能です。玉ねぎドレッシングとかめっちゃ好きだわ。今の時代は簡単にレシピ検索できて秒で作れるから助かる。料理系 YouTuber のリュウジさんとかめっちゃ好きだわ。とにかく簡単で美味しい。チャーハンも唐揚げも革命が起きたってくらい美味しかった。材料も冷蔵庫にあるものでできる。料理の豆知識みたいなことも知れていいですよね。最近料理始めたのですが、そういう風に調味料使うんだなって学ぶこと多くてスキル爆上がりです。これで私も料理研究家の卵です。アラフォーになってから白髪が急に増え、原因もわからず年齢が髪に出まくりでどうにかしたいです。白髪が増えたからこれはやめとけってことがあったら教えてください。市販の白髪染めって逆に髪を傷めてさらに白髪が増えるって聞いてびっくり。いい商売だなって思う。市販の白髪染めやめてカラートリートメントに変えましたが、なかなかいい感じでしたよ。50の恵みの頭皮いたわりカラートリートメントめっちゃ良かったよ。1週間に1回使用するだけで髪の毛が染まる。名前の通りカラートリートメントなので髪の毛傷まないし、ツヤ髪に仕上がりました。市販の白髪染めだと髪にダメージがいってしまうので、こういった染めれるトリートメントの方が好き。白髪染め後のギシギシ感もないし、置き時間5分程度でもしっかり染まるくらいの良品でした。美容院で染める人なんかはつなぎにもなるし、髪のケアしながら程よく染めれるのが良かったですよ。次はナチュラルブラウンを試す。
根元や生え際の白髪が目立つようになってきたので購入しました。染めた後はツヤツヤでよく潤いました。乾いた髪にも使えるので家事の合間でもできるし、短時間で手軽にできるので重宝しています。サイオスのカラートリートメント、独自の濃厚カラー処方で1回で白髪が染まるらしく購入しました。ケラチン配合で傷んだ髪を補修しながら手軽に染めれるらしい。カラーリング剤のような変な匂いもなく、黒というよりかは赤みの強い茶色の髪の毛になる感じです。白髪が目立つよりかはマシだった。髪の毛が黒の人よりも茶色っぽい人には特に合うと思いました。全然目立たなくなると思う。栄養管理を軽視することかな。栄養不足はほんと良くない。気を使い出した瞬間に一気に白髪が減りましたよ。チロシン、ヨードを取るといいって聞いてから意識的に取ってみたらすぐなくなった。チロシンが多く含まれている食品は大豆、鶏と豚肉、チーズ、シラス、桜エビなど。サプリに頼るのもありだけど、サプリの飲みすぎは肝臓に負荷がかかるらしく断念しました。食生活が最悪だった時と良かった時の差は何においても全然違う。ヨードは海藻類に含まれるらしいから、わかめの味噌汁とかおにぎりには海苔を使うとかしてた。でも食品の組み合わせによっては無意味になったりもするから、組み合わせもしっかり考えるべき。例えばキャベツ、タケノコ、大豆、さつまいも、トウモロコシなどのヨードの吸収を阻害する食べ物と一緒に摂取しても意味ない。わかめが白髪にどうこうっていうのは昔ながらの嘘って聞いたことあるけど、どうなんでしょう。まあ白髪に効果はなかったとしても髪の毛のコシやツヤにはいいみたいだから、そのために食べてるよ。食品のこと気にしすぎると何食べたらいいかわからなくなるし、添加物気にしすぎてた友人が拒食症にもなったりしたから、あんまり気にしすぎないことも大事だと思うけどな。食事の管理や制限がストレスになったら、それも白髪対策の意味なくない？頭皮マッサージはほんと効果出た。血行良くなって白髪が減少したし、まさかの薄毛にも効果あってふさふさです。たまに銭湯とかで靴洗ってますか？ってくらいゴシゴシしている人がいるんだけど、ほんとびっくり。頭皮にはダメージいくし、毛穴汚れは落ちずにたまるし、力任せにやればいいってわけでもないんだよ。それ私だ。最近自分の力加減がひどいことに気づき、ブラシを使い始めました。私は剣山の一番柔らかいタイプのやつ。シャンプーしながら剣山でマッサージしてるんだけど、洗い上がりのスカッと感が全然違う。汚れをがっつり落としてくれているんだろうなって思うし、毛穴がすっきりしたおかげで生えてくる髪の毛のうねりもなくなった。剣山からステラシードのヘアブラシに乗り換えた。8の字でフィット感もいいし、個人的にはステラシード派。頭の汚れがすっきりと落ちて匂いがなくなったし、髪の毛も前よりも綺麗になった。最大の魅力はマッサージで血流が良くなったのか、毛量が増えたことです。私もステラシード派です。美容院に行って私の頭皮は硬いか否かを教えてもらったら硬いらしく、思い切ってこちらを購入しました。使用感はめちゃくちゃ気持ちよく、美容師さんに手で洗ってもらってるってくらいの良さ。髪の毛洗う時の力加減は本当に大事ですよね。何事も摩擦も洗いすぎも良くない。黒ごまやきな粉が白髪にも老化にも効果あるって聞いてから意識的に取るようにしています。こういう効果あるよって情報を鵜呑みにするのも良くないけど、試しもしないくせに全否定する方がもっとダメだと思う。プロテインに黒ごまときな粉ぶっこんで毎朝飲むようにしてたら白髪も治ってきたし、何より髪の毛が増えて丈夫にもなった。食事って大事なんだなって心の底から思った瞬間でした。黒ごま、蜂蜜、松の実をミキサーでペースト状にしてヨーグルトに混ぜたり、トーストに塗ったりして食べてます。それでも白髪は出てくるけど、髪にツヤとコシが出て綺麗になりましたよ。若返り効果があるのは確実。ダイエットにも効果的って知ってから、黒ごまきな粉アーモンドっていうの買い続けてます。少し混ぜにくいですが、牛乳やヨーグルト、豆乳に混ぜて飲んでいます。味には文句なしの美味しさです。紫外線対策も白髪予防に有効的だよ。頭頂部の白髪のほとんどは紫外線が影響していると思う。日常的に帽子をかぶったり日傘をさしたり、物理的な紫外線対策をしっかりしていこう。
肌だったら日焼け止め塗ればいいけど、頭となるとなかなかできないからね。帽子のしすぎも良くないから難しい。私は日傘派です。冬でも蒸れてそれが毛穴汚れになって詰まるから。セザンヌのヘアケアマスカラ使ってます。アホ毛や前髪などの部分的な白髪染めにさっと塗っています。白髪を隠すためにも使えるけど、キープ力が高いからセットにも使えました。遅れ毛も怖くないです。スタイリング剤でアホ毛などをカバーしていましたが、こういうマスカラタイプの方がキープ力良かった。雨の日でも保ってくれました。白髪に関しては色がめっちゃつくってわけでもなかったけど、気にはならないかな。いい意味で自然に隠してくれるので私にはベストでした。機能性に優れていてリピ買い確定です。睡眠をしっかりとることが重要だと思う。忙しくなったり暇になったりで不規則な睡眠が続いた日があったんだけど、それに影響されるかのように白、黒、白ってしましまの髪の毛が誕生した。その瞬間しっかり睡眠とろうってなった。ストレスも白髪に影響するっていうもんね。ストレスすごくて病んだ30代の時、ちらほら白髪ができてびっくりした。父なんかは入院した途端一気に真っ白になったし、ストレスの根源を探して対処することが大事だと思う。特に年取ると疲れやすい体になるからね。ストレス解消は本当に大事。気にしないってことが大事だと思う。個人的には老化が白髪の原因だと思う。ここに着目する人いる？って笑われたことあるけど、うちで一緒に暮らしてる愛犬が年取ったら白髪生えてきたんだよね。だから人間も老化で白髪ができると思う。もうしょうがないって認めていくしかないと思うよ。染めたりがめんどくさすぎたからもう諦めました。今はハイライト入れてごまかしてる。細かいハイライトいっぱい入れて白髪を目立たなくする、逆におしゃれにするってやつ。黒い中に白があると目立つけど、金色の中に白があってもそんなに目立たないみたいな。染めたりするのがストレスになって、するたび白髪が増えてる気がするんだよな。抜いたら抜いたで薄毛になるから抜けないし、抜くんじゃなくて切るのを意識するといい。ハイライトしたら夫にも好評で若返ったねって言われた。なんかいい感じの淡いブラウンになるから可愛い。元ヤンがしてる髪色とか言ってる人いたけど、そんなことないよ。おしゃれでストレスもなくなったからおすすめしたいな。正直言って白髪は適切なものでケアするのが一番効果あっていいと思うわ。結局一番ストレスない。黒髪メラニンの元だけで染めるに惹かれて購入しましたが、生えてきた根元の白髪に集中して染めてます。乾いた髪に塗布してラップし、お風呂に入って洗い流すだけ。変にパサパサしたりもせずでめっちゃいい感じでした。白髪でも髪の毛なんだから生えてくることに感謝した方がいいですよ。私白髪すら生えてきませんけど、肌が見える方が汚らしくてよっぽどストレスだわ。一回剥げたらどんどん剥げてくよ。気になりだしたら進行のサインです。お風呂に入った後のドライヤー、たまにやらない人いるけど頭皮腐るよ。特に男性は全然ドライしなくて、老け出たり頭臭くなったりハゲたりするけど、女性でもそういう人一部いるんだよな。ドライヤーをせず放置するのは本当に良くない。タオルドライでしっかり水気を取ってからドライヤーかけて。髪は濡れたままだとダメージが進むって言いますよね。毛流れに沿って乾かせばキューティクルが整って綺麗になるし、抜け毛も減るし匂いもなくなった。頭皮が赤い人、老けがすごい人、臭い人ってだいたいドライヤーしてない。サボンのヘアスクラブを週に1回やっていますが、毛穴汚れが取れて匂いもなくなったし、薄毛も解消された。癖のない綺麗な髪が生えてきてロングヘアになるのが楽しみです。きめ細かい泡が毛穴にしっかり入って、取れない汚れをがっつり取ってくれました。頭が軽いです。分け目を変えずにヘアセットしてるとそこからハゲてきたりするし、その部分に負荷がかかって頭皮にも良くないらしいよ。特に分け目を変えずに紫外線に当たりまくった時は最悪。剥げるし赤くなるし髪生えてこなくなる。同じ場所を結ぶのも良くないみたいですよね。私は一つ結びをほぼ毎日同じ位置でしていましたが、変な癖もついて結ばない時のヘアセットが大変になった。ヘアオイル後にヘアアイロンかけたら受注で髪傷んで色も抜けて最悪でした。髪は傷つけるほど色抜けてくし、パサパサになるほどダメージもひどくなるから気をつけてほしいです。ヘアオイル塗るタイミングってほんと難しいですよね。
オイルは油だから確かに危険って聞いたことはある。ヘアオイルを根元からつける人さすがにいないと思うけど、未だにしてる人いたらほんとやめてください。油たまるし、ベターっとした髪になるし不潔です。自分から汚れに行ってるようなもんです。椿油には本当に助かってます。白髪もひどいですが枝毛もひどく、全体的にパサついていて汚らしい髪の毛でしたが、こちらを塗ってなじませていくと本当にまとまりが良くなって、白髪はあるけど綺麗になりました。自分のマイナスポイントを生かせば逆に武器になるのかもと思いました。しばらく使います。リンスを根元からつけるのとかもやめるべきって言いますよね。それも同じくベタッとするし、毛穴蓋しちゃうから荒れる。一時期無意識で根元からやってた時あったけど、抜け毛はひどいし、生えてくる髪の毛はうねるし悪影響すぎました。枕カバーを定期的に洗わない人。枕って想像以上に菌だらけだから毎日カバー洗ったり、それが面倒だったらフェイスタオルをカバー代わりにして毎日清潔を保つべきです。枕で一番怖かったのは顔半分だけが荒れた時です。摩擦もあるんだけど、1週間洗わずに放置したら菌が溜まったようで、毛穴は赤くプツプツになるし、肌を守るためなのか油っぽくなったし、ほんと最悪です。セグレタのシャンプー、根元からふんわりのバージョンを使ってるけど、本当にふんわりでいい感じです。とにかくぺったんこで髪の毛のボリュームが皆無だったのですが、しっかりボリュームが出て薄毛が目立たず、シャンプーだけでこんなに変われるなら早く使っておくべきだったと後悔です。 YouTube やってる女優さんのルーティーンとかを見ても明白だけど、肌が綺麗な人って日々の保湿ケアをガチってる。当たり前だけど、朝もちゃんと保湿して夜もちゃんと保湿してる。特にお風呂上がりのスキンケアが違った。上がったらとりあえずミスト系の化粧水を顔に一吹きして2段階にして化粧水やってた。体拭いてる間に乾燥しちゃうからなのかな。そういう意識が私とは違うなぁと思いました。私もそれ聞いてお風呂上がり用のミスト化粧水買いましたよ。個人的にはキュレルのミストスプレーが好き。セラミドが入ってるから保湿力も高いし低刺激で優しい。私は滑らか本舗のミスト化粧水の方が良かった。圧倒的に安くて大容量だし、エイジングケアもできる。粒子も細かいし、逆さでもスプレーできるから届きにくい背中とかでも簡単に保湿できる。保湿をなぜするのかって質問すると、乾燥するからって言葉が返ってくるだけの人が多い印象。保湿は肌のターンオーバーを促すものだから、保湿しないと肌が生まれ変わらなくて古い角質が溜まっていく。それが毛穴詰まりになって肌荒れしたり、溜まった汚れが酸化して黒ずみになるんだよ。絶望的だよね。保湿は大事って思ってるしよく聞くけど、そう言われるとマジで危機感増すわ。ありがとう。ちなみに保湿でおすすめなのが肌ラボの極純プレミアムヒアルロン液。乳液っぽいテクスチャーで刺激成分も少ない。この価格帯でこの質はなかなかないと思うので、保湿をがちりたい人はぜひこれを使ってほしい。肌ラボの製品はアンチエイジングにも効果的だからめっちゃ愛用してるわ。Dプログラムのモイストケアローションメガバイト、これも低刺激な設計で乾燥肌の私ですらしっかり潤いましたよ。なるべく低刺激な保湿ケア商品が理想ですね。汚い肌卒業頑張りましょう。洗顔後に浮き出てくる白い角栓めっちゃ気になるんだけど、あれって何なの？あれはお風呂でクレンジングとか洗顔をすると汚れがふやけて浮き出てくるみたいですよ。お風呂から上がった後白い角栓がブツブツしてて不快で抜き取っていましたが、即肌荒れして後悔しました。無理に抜かずしっかり保湿してターンオーバーを待つべきです。鼻の角栓パックと似たような感じで、無理に角栓を抜き出すのは絶対ダメ。私はホットタオルで毛穴を開いてからクレンジングするのを週に1回はするようにしてるよ。適度な角栓の除去が大事だから週に1回を絶対守ってる。角質ケアにはカネボウのスクラブ入り洗顔フォームおすすめ。スクラブって肌へのダメージがあるってイメージだけど、このスクラブは使ううちに馴染んでいく。余分な皮脂を吸着しながら古い角質や毛穴汚れを取ってくれるみたいです。滑らかで潤い感があって、週2回くらい使ってますが、かなり毛穴汚れがなくなりました。洗顔した後の水分をタオルで拭わないってことも大事ですよ。洗いたてのタオルにも
最近は19万匹いるみたいです。だからフェイスペーパーとかで優しく拭きましょう。細菌ばっかのタオルで拭くのはマジでやめて。使うクレンジングの種類を変えたら肌荒れもせず角栓も取れ、変わりようにびっくりしました。オイルクレンジングは洗浄力がとても強いので、濃いメイクや脂性肌、肌が強い人に向いてる。ミルククレンジングは比較的優しめの洗浄力なので、ナチュラルメイクや敏感肌に向いてる。バームは誰でも使いやすく、潤いがあるので保湿もしてくれる。自分に合ったクレンジングを使うことも肌にとっては超大事。ミルクからアテニアのオイルクレンジングに変えたら、洗浄力が高いおかげか皮脂汚れがたまらず、めっちゃ毛穴綺麗になったよ。オイルなのにベタつかないし、ダブル洗顔いらないから肌にも優しめだなと思った。洗顔が不要な分摩擦も減る。ミルククレンジングは買うブランド無添加のメイク落としミルク一択だな。肌触りがめっちゃ優しくて、保湿成分が3つも入ってて、この値段だからリピもしやすい。成分が優しいし保湿力もある万能クレンジングだと思う。髪を洗う時に下を向いて洗うのは絶対ダメらしいですよね。洗い流す時、顔にシャンプーの成分が全部顔にかかるから、頭皮の汚れを落とせるくらいの洗浄力なので、絶対に上を向いてシャンプーしましょうね。シャンプー時の力の加減も大事だよね。顔が皮膚とつながってるからこそ、頭の洗い方は顔の肌にも影響がある。強くガシガシ洗うと顔がたるむ原因にもなるし、たるみによってシワができたりもするから。スキンケアでも力加減が大事ってことは誰もが知ってる知識だと思ってたら、ゴシゴシ保湿してる人いて引いた。歯磨きとかでもゴシゴシ洗う人は汚れが全く取れず口臭えぐかったりする。汚い手で顔触ったり髪触ったりがそもそもダメ。人間は10分おきに無意識に顔を触るみたいだけど、顔を触るのって鼻ほじる波に汚いみたいだよ。朝洗顔する前も手を石鹸で洗ってからとか意識的にすべき。スキンケア前に毎回手を洗ってたら秒でハンドソープなくなって、カインズの薬用ハンドソープがコスパ最強すぎることに気づいた。詰め替え用は2リットルで698円。同じ量のビオレ U が2リットルで1600円超えだから、マジで破格だと思う。意外にも洗いすぎで、余計肌のコンディションが悪化してるパターンも多いと思う。洗いすぎると逆に皮脂分泌が過剰になってしまうってことを知らない人も多いな。その結果皮脂まみれになって酸化しちゃうオチ。最悪すぎる悪循環だわ。やっぱり美意識の違いに差があると思うな。稀に薄い紫に髪を染めてるおばあちゃんいるけど、その理由って知ってる？日本人の特徴的にも、白髪になったとしても黄みが残るんだって。それがパサついたり汚く見える原因になるから、ツヤを出すために、綺麗に見せるために青みのある紫を入れるらしいよ。これは本当に圧倒的な差だと思うんだけど、肌綺麗な人って水分補給をしっかりしてると思う。1リットルの水が入るボトルに入れたり、1リットルのペットボトルを持ち歩いたり、とにかく水がスマホみたいになってる。肌にももちろんいいけど、脂肪を燃焼しやすくなるみたいだよ。そのおかげで体温が上がって代謝も良くなるから、体温を上げるだけでも痩せやすい体になるって。ダイエットに効果的でいいことばっかだから2ヶ月前に始めた。一時期めっちゃ流行ったこのウォーターボトル、本当におすすめ。時間が表記されてるから飲む量分かりやすいし、ラバーっぽい質感が手で持っても滑りにくくていい感じ。便秘はマジで恐ろしい。自律神経の働きが悪くなって全身の血行が悪化する結果、肌の張りやツヤがなくなる。肌荒れなどの肌トラブルが起こりやすくなるらしくて、もう無理。1日に飲む水の量を1から2リットルにしても、頻尿になるだけで便秘は改善されなかった。それありがち。便に届く前に腸で吸収されて尿として排出されるみたいだよ。マジで意味なくて笑うわ。起床時、食事中、入浴前後、就寝前に加えて、最低でも30分おきに少量ずつ摂取するのが一番いいみたいだよ。水分摂取もダメで、結局一番効いたのが食物繊維を摂ること、ストレッチをすること、便秘を解消するアイテムに頼ることかな。一個人的に効果あったなって思ったアイテムは、黒モリモリスリムと森永のビヒタス。マジでおすすめ。マジで便秘しがちなんだけど、体をひねる運動、体操をすると秒で便出てきた。
運動を全然しない人は30秒でも体を伸ばすストレッチすべき。個人的にはストレッチポールが気持ちよくて寝ながら伸ばせて優秀すぎた。化粧水は安いのをたっぷり使えって言うけど、あれって実際どうなんだろう。私はたっぷりつけた翌朝の肌の調子がいいので続けていますが、中には良くないって意見もあるので。女優さんとかってまんべんなくがっつりつけてるなぁと思いました。長谷川京子さんの YouTube では何種類もの保湿ケア商品を使い分けていましたよ。しかもかなりつけてた。脂性肌は逆に保湿をしっかりするべきって言うけど、どうなんでしょうか。私はしっかり保湿した分だけギトギトになって帰ってくるんですけど。インナードライが原因でとか言われがちだけど、グリセリンフリーの化粧水でコットンパック始めたらギトギトだいぶマシになったよ。私もグリフリに一票。個人的にはセザンヌのナチュラルローションおすすめ。グリセリンフリー一度は試してほしい。半年1年くらいで普通の人の肌質になったよ。最初は目と口の周りカサカサ、頬は薄く皮むけたりしたけど、それ乗り越えたら安定した。継続が大事だから、脂性肌で悩んでる人は諦めずに使ってみて。ビタミン B 足りてないとオイリー肌になるみたいですよ。意識してみるのもありかもです。脂っこいものばかり食べてる人は無条件に肌汚い気がします。脂っこいものしか食べてないけど肌綺麗って言われるよ。体質の違いじゃない。ただ体臭はかなり匂う気がするわ。本当に脂臭い。肌綺麗な人って化粧すると当たり前に綺麗になれると思って嫌がるけど、そんなことないんよ。肌汚いからファンデで隠れなくて、このファンデがいいのか悪いのかもよくわからない。いや、ほんとそれです。クレーターも毛穴もひどくて、ファンデをマット系にしてもツヤ系にしても汚さが目立つ。よくある化粧のりがいいって、あれ何？何なの化粧のりってってなる。食事に気をつけようが、高い基礎化粧品を使おうが、皮膚科に行こうが、ピクリとも改善しない肌質なんだよ。私の同僚にマジで肌汚い人がいて、メイク直しの時にチラッと見えたファンデのスポンジが恐ろしいほど汚かった。真っ黒。綺麗になるための大事な道具があれだけ汚いのって、肌が汚いのもなんか納得してしまったよ。まあ私も大概だけどね。タバコはビタミン C を殺しちゃう。毛穴大きくなるし、シミもできやすくなるよ。吸ってる人はせめてビタミン C サプリ飲んだ方がいい。喫煙は論外。喫煙しといて肌汚い最悪っていう人、あ、はい、そうですか。メラノ CC とかの化粧水で肌荒れしちゃって肌が汚くなったから、ビタミン C のサプリに変えた。思ったよりもしっかり効果を実感できたので、メラノ CC が合わなかったって人にこれおすすめしたい。美肌の人は肌が汚い人の苦労を知らない。肌が綺麗な人に毎日ちゃんと洗顔してるって言われた。マウントみたいに感じちゃうかもですけど、もう遺伝レベルで違うんだと思いますよ。私の祖母は一切スキンケアをしないのにシミがほぼないに等しいし、毛穴は黒ずみ、私より目立たないくらい。遺伝で片付けられちゃうと参考にならなすぎて困るんだけど、肌汚かったけど綺麗になったって人の意見聞きたい。甘いものやめたらニキビ跡なくなったよ。 SK2 使ったら綺麗になった。接客業やってたんだけど、お客さんに何使ってるか聞かれるくらいには綺麗になったよ。ただ肌に合う合わない激しいから注意。マジで合わん人にはマジで合わんから。ニキビで見てられない肌だったけど、グリセリンフリーしたらマシになったよ。トゥベールのビタミン C 誘導体の化粧水がおすすめかな。湯船に浸かる、とにかく睡眠をしっかり、枕カバーをこまめに変える、日焼け止めだけは毎日塗る、家帰ったらすぐ化粧を落とす、洗顔の時は横向きに撫でる感じ、ルイボスティーを飲む、顔の産毛をこまめに剃る。ちなみにルイボスティーは便秘解消にも有効な成分が含まれてるし、抗酸化物質のおかげでシミ、シワ、たるみ防止もできる。私はこのノンカフェインのルイボスティーを毎日飲んでるよ。肌には生活リズムが重要だと思ってる。私は比較的肌が綺麗と言われますが、仕事のストレスなどで生活リズムがおかしくなった時に一気に肌が荒れました。やっぱり自律神経を整えるっていうのは健康面でも美容面でも大切だと思います。毎日嫌なことと向き合いながら頑張ってると、そりゃ自律神経も狂うわな。世の女性たちに金メダルあげたいよ。
しっかり寝れるよう祈ってます。高性のセラムシールド、日本初のライスパワーっていう成分が含まれていて、それがセラミドを生み出してくれるらしい。肌荒れしたり肌がかさついたりするのはセラミド不足だからかなって思って買ってみました。実際に使ってみると、バーム状なのに肌にスルッと染み込んでいき、お肌の潤いを感じられました。小じわも目立たなくなったので買ってよかったなと思います。50代ですが、個人的には40代のエイジングケアに向いてそうだなと思いました。保湿力は胃肌の方があると思いますし、バームですが肌を覆われてる感が少なく残念でした。ただセラミドを作る成分のおかげでじんわりと乾燥を改善してくれる感じはあった。こちらは低刺激で量の割にはお手頃なので買って損はないのかな。しばらく使います。ベネフィークセラム、洗顔後一番に使うタイプの美容液です。即日効果が実感できました。肌がめちゃくちゃ潤って張りが出た感じがあります。いろいろデパコスを使ってきましたが、ここまで安いのに高品質な美容液は初めてです。高保湿を求めている人はこれ一択だと思うな。少し塗るだけでもめっちゃ保湿できて持続力もあったよ。肌にのせるとすぐに馴染んでくれるし、次に使う化粧水とかがいつもより浸透しました。一番感動したのがメイクの仕上がりと持ちが良かったこと。一日中保湿できているからか、シワも減り張りが出た。やっぱり私はエリクシール一択です。化粧水と乳液をセットでしっとりタイプを愛用しています。60にもなると肌に張りもなくカラッカラになりますが、こちらを使ってみると張りが戻ってきた気がします。化粧水なのに乳液みたいなとろみのあるテクスチャーが大好き。トロット系ってベタつくのがほとんどだったけど、これはベタつきとかも皆無。十分に潤って肌がピーンと張る感じです。そして何より驚いたのが浸透力です。全然乾燥しないのか、毛穴も小さく綺麗になってきた気がします。肌のターンオーバーは大事ですね。エリクシールは本当に王道だよね。私も最近使い始めたけど、浸透ってこういうことねってなったよ。エスティローダーの美容液、大きめのシワも小じわも本当に目立たなくなった。お肌がふっくらして、絶対に乾燥させないぞっていうのが伝わってくる。とろっとしたテクスチャーで肌なじみもいいです。香りが少し薬っぽいなと思いますが、そんなことどうでもよくなるくらいの効果でした。お肌に張りが戻った。値段も高めだし買うのためらったけど、これ使った翌日の肌のコンディションが良すぎた。保湿されすぎちゃうので夏は使えないな。プチプラとデパコスの違いってどこにお金をかけてるかなんだよね。例えば中に入ってる成分は全く同じでも、広告費にお金がかかりすぎてその分値段が上がるみたいな。コスデコの大谷選手の起用がその典型例。原材料と容器代足しても広告費の方が高いみたいなね。でも大谷選手ってほんと肌綺麗だしかっこいい。保湿重視ならヒアルロン酸、コラーゲン、セラミド。シミ対策ならビタミン C 誘導体、トラネキサム酸、プラセンタ、アルブチン。シワ、たるみ対策ならビタミン C 誘導体、コエンザイム Q10、レチノール、ペプチド類。自分が求めるものを自分で探せるようになったらいいかもね。安い肌ラボにはトラネキサム酸入ってるし、メラノ C にはビタミン C 誘導体入ってるし、安くてもしっかり成分は入ってるのよ。アクアレーベルのバウンシングケアローション、これはトラネキサム酸、レチノール、ヒアルロン酸が入ってるから、結構成分が自分好みでいいなと思って買った。個人的には青い方よりも保湿力もあるなと感じた。この価格帯でこの成分、使用感は正直破格です。敏感肌の人はもしかしたら荒れるかも。レチノールあるからね。肌しずくのゲル、ビタミン C 誘導体、レチノール、プラセンタ、セラミドが入ってるヤバいオールインワン。急いでる時でもこれ一つで完結できるって点もいいね。化粧前に使うものとしての使用はおすすめしませんが、夜寝る前に塗ると翌朝までしっとりで、小じわもだんだん消えてきました。塗った後のプルンとした感触が最高。菊正宗の化粧水、3種のビタミンとアルブチン、プラセンタエキスが入ってる。お酒の香りが苦手な人には向かない。化粧水というよりかは美容液って感じがする。値段もめっちゃ安くて大容量なのに、他にも嬉しい成分が盛りだくさんで、
美白にもシワ、シミにもいいなんて買うしかないだろって感じ。50過ぎの母にプレゼントとして渡しましたが、かなり喜んでくれてよかったです。いつまでも若くいてほしいな。ビーリスのシャンプー、年齢的に髪が気になる年でして、汚れをごっそり落としてくれると聞いてこちらを購入しました。炭酸泡に美容成分が20種類以上も入っており、炭酸で毛穴詰まりも解消してくれるらしいです。普段買うようなシャンプーより値段は高めですが、確かに濃厚で髪質がロッチ中岡じゃなくなった。このシャンプーとヘアミルクで美しい髪になれます。髪が綺麗な女になるぞ。コスデコの先行乳液のおかげで肌の悩みが全部解消された。皮膚が薄めで赤みが出やすい。乾燥しがちな肌で皮脂がめっちゃ出る。その結果皮脂が酸化し肌がくすむ。乾燥や皮脂のせいで毛穴が目立つ。どれ使ってもダメだったけど、これは保湿力も保持力もすごいので、一気に潤った肌になった。翌朝の肌もワントーンアップし、肌が明るく見えます。肌の老化の原因って乾燥にあると思うから、こういう商品に出会えたことに感謝です。資生堂の美容液。乾燥というより、肌の表面は良くても、内側に潤いがないなぁと感じる年になり、潤いが逃げないって口コミが多かったこちらを思い切って買いました。塗った感じはめっちゃ浸透し、肌のキメも細かくなった。つけた時のふわっと匂う香りが良すぎて癒されます。肌が劇的に変化するというよりは、いい状態が続くって感じかな。花粉とか乾燥とか外部からの刺激が多くなる季節にもってこいかな。肌が荒れた時でも使えました。低刺激でありがたい。肌のふんわり感が最高すぎる。ついつい肌を触っちゃいそうになって、あーってなる。ファンケルのコラーゲンゼリー。肌の健康にいい成分がごっそり入ってるって聞いて買いました。あんまりこういうのに頼るのも良くないかなって思う派だったんだけど、あまりにも安いし評価も良くってつい。リンゴ味でめっちゃ食べやすいし、何日か続けた感じ張りも出てふっくらしました。カネボウのクリームインデー。こちらは女優の田中みな実さんが愛用しているということで話題になったクリーム。ちょっと高かったけど惹かれて購入しちゃいました。使ってみた感想はマジで潤う。乾燥しないおかげで皮脂も出ず、化粧の仕上がりも持続も最高です。秒でリピしようって思っちゃった。私も田中みな実さんに影響されて買いました。少量でも伸びがよく、クリームとかベタつくし化粧崩れるでしょって思ってたけど、全然見当違いだった。むしろその逆だった。一日中保湿してくれるものに初めて出会ったよ。ウカの剣山。肌のたるみ防止には頭皮ケアも大事なので、こちらを購入してみました。とりあえず1ヶ月間こちらを使ってマッサージしてみたところ、思ったよりも引き締まってびっくり。頭のコリも取れて血流が良くなる感じが分かりました。頭皮が硬いって言われがちな人におすすめ。シャンプー時に使用しています。多毛剛毛で洗うのが大変でしたが、こちらは奥まで洗える感じがしてとてもいいです。マッサージ用として使うのも気持ちよくてよかったですが、シャンプーしながらマッサージできて汚れも取れると思うと、一石二鳥でめっちゃいいなって思った。とにかく気持ちいいし、洗い上がりもさっぱりです。肌もだけど、特に年齢を重ねるにつれ気になる髪質の悪さ。オルビスのヘアミルクがめっちゃ良かったです。マジでカッサカサで横に広がってオイルつけてもどうしようもなくて、美容師さんに相談したらオイルではなくミルク、オイルは表面でミルクは内側とのこと。とりあえず試してみたら髪質変わりすぎてビビりました。お風呂上がりにミルク使い続けるだけでパサつきも広がりもなくなりますよ。絶対使うべき。やっぱりヘアミルクですよね。若い頃のしっかりした髪質になった。潤いはミルクで取ろう。エリクシールのアイクリーム。これで目元のシワが改善されました。特に目の下にできる謎の小じわが何をするにも邪魔で、朝鏡を見たらなくなっててマジかよってなりました。余ったのをほうれい線にもつけていますが、心なしか薄くなった気がします。継続して使うことが大事だと思うので、これからも愛用していきます。こういうクリームって効果ないだろって思って敬遠しがちでしたが、あまりにも雑誌で取り上げられていたので正直全く期待していませんでしたが、いい意味で期待を裏切られました。一度使っただけで目元がふっくらし、
シワも改善。やっぱりレチノールって効果あるんですね。もっと早く使えばよかった。間違いなく今年買ってよかった商品、黒モリモリスリム。年を取ったせいか便秘がひどくなり、便秘のせいで肌荒れも悪化。飲んでびっくり、お腹の中のものが全部出ました。あれだけ便秘に悩んでいたのに秒で解決したわ。お試しサイズもあるから、一気に買うのは気が引けるって人はお試しおすすめですよ。納豆毎日食べても水を飲んでも治らんから、モリモリスリムお試しで買ったけど、飲んですぐ効果出て怖くなった。ハクの美容液、シミとかそばかすを抑えてくれるやつですが、リニューアル後のテクスチャーがめっちゃいいです。とにかく浸透力がすごいから、浸透を味わってみたい人はこれ使ってみてほしい。30代の頃からずっと使ってます。乳液っぽい高保湿な美容液です。私は冬は顔が乾燥で粉っぽくなってしまって、赤みもめっちゃ出ていましたが、これを使い始めてからその症状が改善されました。今回のリニューアルから肌の白さが上がった感じします。くすみも飛んで肌荒れもしない、マストアイテムです。リゲインのトリプルフォースっていうサプリ、仕事、家事、育児でどうしようもなく疲れた時でもこれのおかげでなんとか保てています。年齢重ねるにつれ疲れも飛ばないし、疲れやすいし、めっちゃ助かってる。動けないくらい疲れた日でも今までの疲れ何だったのってくらい良くなる。しばらく続けます。カルテの化粧水が本当に良かった。どのアンチエイジング商品も高い中、こちらはプチプラだったので買ってみました。乾燥肌なので秋冬はクリームをベタベタに塗っても乾燥していましたが、去年の冬にこの化粧水を使い始めたら見違えるほど肌がもちもちになり、ふっくらしました。浸透力も保湿力もすごいのにベタベタするわけでもない。これを使い始めてから乾燥による肌のかゆみ、肌荒れ、スキンケアしてる時のピリピリがなくなった。肌荒れを防止してくれる成分が多いらしく、バリア機能が衰えがちな私の年代にも最適だなぁと思いました。なめらか本舗のマイクロ純白ミスト化粧水、お風呂上がりに速攻このミストかけてる。体拭いたり服着たりする間にも乾燥しちゃうと思って、安かったこのミスト買ったら成分的にも偶然正解だった。ミストも細かく、本体を逆向きにも使えるということで体にもかけやすいと思います。美白や肌荒れにもいいみたいですよね。私は背中のニキビが気になっていたのですが、こちらのおかげで良くなってきました。お風呂上がりに手を汚さずケアできちゃうので、マジで買ってよかった。ドラストでも買えるお手頃な商品なので、リピもしやすいです。黒ずみは毛穴に皮脂が溜まって、その皮脂が酸化して起こると聞きました。美容の知識が全くないので、どうすれば皮脂が出づらくなるのか教えてください。皮脂はそもそも乾燥することによって出てくるから、保湿が大切だと私は思います。ただ保湿のやり方を間違えると全然意味なくなっちゃうので、やり方だけは間違えないで、とりあえず清潔な手で行う。顔をパンパンするパッティングは絶対ダメ。トントンというかキュッキュって感じのパッティングじゃないとダメ。手を洗わずにスキンケアとかしてたら、鼻とか額に赤いプツプツできて、毛穴も炎症を起こした。一気に毛穴も開いちゃったよ。手の問題なのかスキンケアの問題なのかいまいちわからないけど、いつも使ってる基礎化粧品だから手が問題なのかも。意識せず手を洗わないとほんとダメだよ。毛穴は開いてからでは取り返しつかないと思ってる。コットンでの塗布もあんまり良くないらしいですよね。乾燥しないように十分に液をつける、これは基本。コットンが乾燥すると逆に肌から水分奪っちゃうからね。保湿をガチるなら、ヒアルロン酸、コラーゲン、セラミド、プロテオグリカンが入った化粧水を選ぶといいですよ。プロテオグリカン、ヒアルロン酸よりも 130% 保湿力高いって最近知りました。しかも肌の細胞の増殖、ヒアルロン酸やコラーゲンができるのを促進してくれるって。肌荒れにもいいし、シワや肌の弾力にも効く。メラニンができるのを防止して毛穴の色素沈着を改善してくれるらしい。毛穴ケアに特化したパウダーを最近使い始めました。エクセルのエクストラリッチパウダー。まさかのパウダーなのにビタミン C 誘導体が入ってるんだよね。保湿成分も多いから乾燥もしなかったです。今のところは毛穴に効果あるかわからないけど、
カバー力も高くて普通に使えるので使ってく。未だにやってた人いたらやばいと思う。鼻パック、これだけは本当にやっちゃダメ。無理やり角栓出すと毛穴にダメージかかりすぎて色素沈着にしかならんよ。肌のターンオーバーを待つしかない。それも保湿をしっかりすれば促進されるから。今まで安いクレンジングオイル使ってたんだけど、シュウエムラのクレンジングオイルに手を出してからクレンジングは高いのに限るなってなってる。がっつり汚れを落としてくれるのに全然乾燥しないし、毛穴詰まりが即解消されました。肌の汚れをしっかり落とさないとたるみ毛穴になったりするから、高くてもこだわるのが大事だと思う。シュウエムラのクレンジングはほんと優秀だよね。私もこれに変えてから肌トラブルなくなったし、毛穴も前より綺麗になって透明感まで増した気がする。マジで綺麗になるからさすがに保湿力まではないよなって思ったけど、使用後のお肌はもっちもちでした。汚れを落とすことに尽力しすぎてビニール肌になりました。一見肌は綺麗なんだけど、実際はバリア機能ない、弱々なお肌。肌を綺麗にしたい、いちご花を卒業したいっていろいろ頑張るのもいいけど、ちゃんと適度にケアをすべきです。必要な角質ががっつり取れてツルツルに見えるって普通に怖すぎだよ。顔の場所によって毛穴の種類って違うらしいから、それぞれへのアプローチが重要らしい。例えば開いた方の毛穴はほとんどがたるみ毛穴、つまり肌内部のコラーゲンとかが減少したり筋肉がなくなって弾力が低下、その結果毛穴が下に下がる。 T ゾーンのほとんどは乾燥や過剰な皮脂によって開いた毛穴だから、保湿ケアをしっかり行うべき。毛穴がある場所によっても種類が異なるって知ってから、その場所に合うケアを行うようにしています。毛穴ケアにはビタミン C 誘導体がいいらしく、パーフェクトワンのクレンジングバームを使い始めました。保湿力と洗浄力で毛穴をうるっと綺麗にしてくれました。肌に塗った瞬間にとろける感じがたまらないです。伸びがよくスルッと汚れが落ち、毛穴も綺麗になってきてよかったです。修練化粧水おすすめですよ。ある程度毛穴を引き締めれました。私は資生堂のカーマインローションを安いのでたっぷり使っていますが、冷蔵庫で冷やしたこれを使うと毛穴がさらに引き締まる。安いので惜しみなく使えるし、使用後も乾燥せず荒れもせずいい感じでした。10年前からエリクシールの修練化粧水愛用しています。私は10年単位なので参考にならないかもですが、洗浄力が強めのクレンジングなどで顔を洗った時や真夏の開き毛穴には大変お世話になりました。毎晩これをつけているおかげか、年の割には全然毛穴が開いていないです。毛穴が開くとメイクも落ちやすくなるので、こういったコスメで引き締められるといいですね。コットンに染み込ませて部分的にケアしています。顔全体よりも範囲が狭いおかげでなかなかなくならない。クレンジングオイル塗った後放置してそのままお風呂に入る、汗が出るまで入り乳化させる、綺麗に流すっていうのがいいって聞いたからやり始めたんだけど、肌は荒れたけど確かに毛穴は綺麗になった。クレンジングは成分が強いからさっと流せとも言いますよね。私も聞いたことあってやったことあるけど、肌へのダメージは結構すごそう。だから最近は比較的肌への負担がないミルククレンジングで角栓洗い流してるよ。カバーマークのトリートメントミルククレンジングおすすめですよ。ミルククレンジングは肌に優しいけど落ちにくいっていうのを根こそぎ取っ払ってくれたコスメです。美容液成分が 89% も含まれているらしく、メイクを落としたり角栓ケアしながら肌に栄養を与えられる。今までは入浴後一目散に保湿をしないとダメでしたが、ゆっくり着替えたから保湿でも全然顔がパキパキしない。潤いがしっかり保たれるので、特に冬には最適なクレンジングですね。顔が突っ張ることもなく、かといって洗浄力が低いわけでもなく、さっぱりするのにもっちりなのが素晴らしい。いちご鼻になりやすい人、なりにくい人の差って皮脂が多いか少ないかなんだよね。私は皮脂がいっぱい出るから保湿はあんまりしたくないって人、逆効果ってことが多いみたいですよ。保湿を怠ると肌から水分がなくなって、肌を守るために皮脂が分泌されるみたいです。私は脂性肌で皮脂にもいちご鼻にも困っていましたが、保湿をがちるようになってから皮脂も出にくくなったし、黒ずみも目立たなくなった。
保湿をするはどんな肌の人にも大事なんだなと実感した。自分の肌タイプを知らずにスキンケアをしていると痛い目見る。脂性乾燥肌とかもあるし、インナードライ肌っていうのもあるし、肌タイプにもいろんなタイプがあるんだよね。私はミルククレンジングでは黒ずみ落ちなかった。でもガスールドロパックはマジで効果あった。ガスールの古い角質とか毛穴汚れを吸着する力が本当にすごくて、使用後の肌の透明感が最高。肌の状態によって使っていい時悪い時があるけど、ミネラル成分が多いから肌の潤いもいい感じだし、がっつり落ちてすっきりするのにしっとりしました。くすみのない透明感のある肌になりました。たっぷり厚めに泥を塗ってペーストが乾く前に洗い流しています。クレイっていう珍しい成分に高い吸着力があって、肌にしっかり密着し頑固な汚れを取ってくれるみたい。皮脂やメイク汚れが毛穴に残っていると肌荒れやたるみ、毛穴、黒ずみの原因にもなるので、洗浄力のある商品でしっかりケアしていきたいですね。洗顔ブラシだけはほんとやめた方がいい。あれってこすってるからなんとなく落ちてる感じするけど、毛穴への効果はなくてむしろ悪化した。何が何でもするなっていうのは摩擦を与えること。摩擦与えちゃった瞬間に肌終わると思った方がいい。できる限り優しく直接触れないようにケア。マスクにファンデなどがつかないタイプの高密着ファンデを使ってる人は特にクレンジングに注意してほしい。マスクにつかないってことはそれだけ毛穴落ちもせずしっかり肌についてるってことだし、クレンジングを本気でしないと毛穴に詰まってひどいことになるよ。どれだけいいスキンケア商品とかベースメイクを買ってもクレンジングとか洗顔料が悪かったら意味ないのよね。汚れを落とせなきゃ元も子もない。ファンケルの酵素洗顔パウダーおすすめですよ。洗浄力が強めなので敏感肌や乾燥肌の方はやめた方がいいかもです。どうしても取れない鼻の黒ずみがほとんど目立たないくらいまで落ち着きました。私はバルクオムのネットで泡立てていますが、泡立ちもよく密度が高いしっかりした泡ができます。酵素洗顔パウダーはいろいろ試してきましたが、ファンケルが一番泡立ち良かったです。肌も突っ張らずもちもちになりましたし、翌朝の化粧のりもとても良くなりました。洗い上がりがさっぱりすっきりするのに潤いも残るので、ずっとリピしていきたいです。クレンジングとか洗顔後の肌が必ず乾燥して粉吹くタイプの肌なんだけど、潤い保ってくれるクレンジングに変えたら粉吹かなくなってびっくり。自分の肌に最適なものを使っていきたいね。結局生活習慣が狂ってる人の肌は無条件に汚いと思う。私は比較的黒ずみがなく綺麗めな鼻をしていますが、夜更かしした際はどうしても黒ずみっぽいのがたまります。そして睡眠をしっかり取り始めた途端になくなります。生活習慣が乱れると肌のターンオーバーもうまくいかないし、しっかり睡眠は取るべきだと思いました。どんなにいいものに頼っても結局睡眠が一番の万能薬だと思う。しかも無料。睡眠が一番効くは間違いない。最近蒸気でホットアイマスクを使うようになり、目の疲れも取れるしぐっすり眠れるしで最高です。肌綺麗な人ってだいたい睡眠しっかりしてるし、汚い人ってだいたい睡眠おかしいのよ。甘いものを食べ過ぎるのをやめたら肌が綺麗になったよ。正直それだけで肌変わるわけないやんって思ってたけど、脂肪分や糖分の多いものを食べると皮脂が過剰に分泌されて毛穴に溜まったりするらしいよ。皮脂の分泌量が増えるとニキビの原因にもなるから、お菓子食べるのは極力やめていきたいね。確かにニキビある人の肌って油っぽい感じするかも。甘いもの控えようと本気で思いました。ありがとう。筋トレするためにプロテイン飲み始めたら肌に張りが増してみずみずしくなりました。調べたところ、どうやら肌の 40% はタンパク質でできているようです。タンパク質が不足するとコラーゲンも不足して、さらに肌荒れやたるみ、シワ、顔の筋肉が弱くなって皮膚もたるみ、毛穴も開くらしい。肌や毛穴の若々しさを保ちたい人は積極的にタンパク質を摂るべきだと思います。これを使えばってものに頼るとかよりも自分に頼ってみるのが結局一番毛穴に効く。例えば睡眠なら毎日規則正しい時間に7時間は寝る、ビタミンなどはサプリでも摂る、入浴は必ずして汗をかき全身の血流を良くする、ストレス解消のために
朝の5分でもいいので運動をする。セラミド入りのスキンケアでしっかり保湿をする。保湿と洗浄力に特化した洗顔料を使って角栓ケアをする。日焼け止めは毎日欠かさず塗るなど、意識や行動から変えていくのが一番手っ取り早いし効果ある。保湿力が高いクレンジングが欲しくて、魔女工場のピュアクレンジング購入しました。とても人気が高くてやっとの購入でしたが、期待以上に良くて人気になる理由が分かりました。乾いた状態のまま手になじませるタイプのクレンジングなので、最初は少し難しく感じました。滑らかなテクスチャーでベタつきや突っ張りも感じないですし、天然成分が多いおかげかオイルなのに肌荒れもしにくい。肌が弱いけどオイルを使いたいって人に向いてるかもです。乳化させると角栓がポロポロでした。クナイプのバスソルトは香りが最高で愛用してます。香りの種類が多めですが、ロータス&ジャスミンの香りは他のものと比べて雰囲気がガラッと変わってびっくりしました。家のお風呂なのにスパに来た気分になります。毎日使って癒されてます。そもそもロータスとジャスミンの香りがリラックス効果あるみたいですよ。ロータスは気持ちを落ち着かせるリラックス効果の他に保湿効果があるみたいです。ジャスミンは抗うつ、不安感や孤独感を鎮める、血圧を下げてくれる効果があるらしい。安眠効果が期待できるみたい。このバスソルト気になってた。なんか良さそうなので買ってみます。キリバイ科学の小豆の力、首肩用、長年愛用している商品です。電子レンジで600ワット1分50秒温めて肩に乗せるだけ。とても温かいので首や肩の血行が良くなり、めちゃくちゃ癒される。首や肩の痛みによる頭痛がありましたが、そういったものも改善されてよかった。ほのかに香る小豆にも癒されます。これの目元用も良かったですよ。毎晩使うってくらい使っています。3個目の購入です。蒸気でホットアイマスクも使用したことありますが、個人的にはコスパ悪いのが気になって、こちらは250回使えてこの値段なので非常に助かります。目の血流、筋肉が温まるのか、使った後の目の開きが違う。いい感じにほぐれます。一生使うアイテム確定です。小豆はマジで疲れにいいらしいですよね。小豆に含まれてる水分が蒸気として出るので、蒸気でホットアイマスクみたいな使用感もありますよ。アリナミンは本当に効いたよ。とにかく体がだるい、疲れたって時に飲んでるけど、翌朝にはしっかり治ってる。グッズに頼るのもいいかもしれないけど、こういう疲れを取る成分が含まれているのを摂取するのが一番いいと思う。アリナミン、私もおすすめされて始めました。キューピーコアゴールドがそれまで自分の中でのナンバーワンでしたが、アリナミンの方が疲れに効きました。飲むのが面倒ですが疲れが取れるんなら OK。 靴に入れる中敷き変えるだけでだいぶ違いますよ。ドクターショールのインソールめっちゃ良かったです。1週間で合計 100km 歩いたのですが、足の負担を分散してくれるので疲労がたまりにくいです。こちらはジェル状なので比較的重量があり、ランニングや普段の通勤には向かないかも。歩いたり立ち作業が多めの人にはもってこいです。 100km 歩けたのはこれのおかげ。本当に疲れないですよ。コロナ禍の在宅ワークで本当にお世話になったこのジェルクッション、本当に無重力って感じ。腰への負担が格段に違いました。在宅が終わり使わなくなったので70過ぎの母にあげましたが、めっちゃ気に入ったみたい。3年ほど愛用してます。夏でも蒸れない構造です。座ってると血の巡りが悪くなってむくんだりしがちでしたが、こちらを導入してからそのようなことがなくなりました。妊婦さんにも使われる方多いみたいですね。長時間運転する際にも利用していますが、本当に疲れない。家でお仕事する人は絶対買うべきかな。美容系ドリンクとして有名なチョコラ BB を高頻度で飲んでます。味がいいので超飲みやすい。ゴールドリッチはまさに栄養ドリンクという感じの成分ががっつり入っており、特に女性開発者が厳選した女性に嬉しい成分が盛りだくさんです。疲労がたまってどうしようもない日に飲んでます。セラミドバージョンもおすすめ。主に肌の保湿のためで、特に肌の状態が良くない時に飲んでいます。肌の状態があんまりだなって時でも気軽にケアできる点に助かっています。筋膜リリースガン、一家に一台あってもいい。
こちらは4種類のアタッチメントがついているので全身使えます。手のひらと肩が特に気持ちいい。硬くなった筋肉、凝りが本当に柔らかくなりました。コードレスなのもあって非常に扱いやすいです。筋肉を揺らしてくれる振動がとても気持ちいい。筋膜リリースガンは筋トレ YouTuber がよく使ってるイメージ。筋肉つけるには筋肉ほぐすのも大事みたいですね。朝一番に温かいお茶飲みながらニュース見てこれ使ってます。リラックスしたい時にパッと取ってボタン一つでできるのがいい。筋膜リリースの棒も良かったですが、寝っ転がったりする必要性がないのがいい点だなと思いました。ドライヤーみたいに持つだけで簡単にできちゃいますよね。家でできちゃうのが手間も省けて最高です。キレートレモン一択かな。そもそも疲れにはビタミンやクエン酸がいいらしいですね。飲んだ時もさっぱり感も最高で、めっちゃ疲れが取れる感じがします。酸っぱいって言いながら飲むのが大好きです。なんだか飲み始めてからニキビが治ってきた感じがあります。美容面でも効果あるんですかね。セール時などにまとめて購入をさせていただいております。飲んだ日のモチベーションが上がる気がする。最近買った磁気枕が思ったより首や肩のこりに効果あってびっくりしてます。買った後に医療機器ってことに気づき、これを枕に敷いて寝るだけで解決は正直できないだろうと疑っていた自分を殴りたい。血行を良くしてくれるので老廃物が流れてくれるんですかね。顔のむくみもなく、朝起きるといつもよりすっきりします。2丁ずっと飲んでます。個人的ナンバーワンはザクロ、ワースト1はイチゴ。炭酸で割って飲むと脳にしみるというか、あまりの爽快さにびっくりします。とにかく美味しいです。酢って健康にいいらしいけど、味的に続かなそうって人でもこれだと余裕です。ずっと悩まされていた便秘が嘘のように解消され、マジで助かってる。ただイチゴだけはやめといて。イチゴ味最近リニューアルされたっぽいですよね。今はイチゴの飴玉みたいな味ですが、前の味、あれは何だったんでしょう。開発者の一人でも止めなかったんですかね。寝ながらメディキュット、着圧ソックスがガチでおすすめです。立ち仕事でどれだけ疲れていてむくんでも、履いて寝るだけで翌朝には必ず治ってます。心なしか足が細くなった気もする。これほんといいですよね。足が痛いって時はとりあえずこれ履いて寝ればいい。着圧されると血流が良くなるのか、体も温まる気がします。個人的にはふくらはぎまでの長さがおすすめ。太ももまである着圧ソックスも持っていますが、ほとんど使うことがないし、脱いだり履いたりが大変でした。円柱型のストレッチピロー、寝る前や疲れた時に腰に敷いてストレッチしてます。筋膜リリースがあるのでそちらでもいいかなと思っていたのですが、少し大きかったので断念。気になったこちらを買ったのですが、ちょうどいい硬さでリラックスしながら腰回りのストレッチができます。60代の母にも同じものを買いましたが、気づいたら寝ちゃうとのこと。腰痛改善に効果的らしいですよ。ビタミン E、 食物繊維がたっぷりのアーモンド効果、これはもう5年は飲んでます。甘さが控えめで後味のアーモンドが優しくて癒されます。砂糖不使用のバージョンもあるので、砂糖が気になる人にはそちらをおすすめしたい。便秘の解消はもちろんですが、少量鉄分も入ってるので貧血気味の私からしたら最高の商品です。ビタミン E は肌の老化や肌荒れの予防にもなるので、積極的に飲んでいきたい。ストレートネック対策のこの枕、スマホのしすぎでストレートネックになり、首、肩、目、頭が疲れやすく、特に最近は頭痛に悩まされていました。さすがにこのままだとやばいことになりそうだと感じ購入です。ストレートネック解消のために買った商品ですが、それ関係なしにでも購入したいと思える商品でした。顔が前に出て横から見ると不格好でしたが、見た目も改善され体調も改善でき、いいことばっかりでした。ユニクロのシームレスショーツ、あれパンツ履いてるっけってなるくらいシームレスで履いてる感がない。滑らかな生地なので肌触りも心地よく、摩擦が少なめな点が非常に好感を持てました。私もこれお気に入りで毎年買い替えてます。適当にパンツ買うくらいならこれ買えって思う。縫い目がなく1枚の生地で作られてるからこその履き心地なんですかね。そもそもエアリズム商品が大好き。エアリズム大好き。ワイヤレスブラもおすすめですよ。こちらも肌触りはもちろん、
ワイヤーがないので痛いなって感じることがないです。伸縮性があってホールド力もいいので愛用中。アイストレッチっていう目薬が本当におすすめ。ハードタイプのコンタクトを装着しながらパソコンとにらめっこしている OL です。しっかりと潤いますが、商品パッケージに書いてある通り目の疲れがごっそり取れます。目がかすむ感じもなくなりますし、目の奥にじわーっと効くところが本当に良かった。今までにないくらいの軽い目薬でした。自然な感じで目に浸透するのにはびっくり。目薬に刺激を求めている方には不向きです。全く刺激がない優しい目薬で使いやすいです。特に秋冬はアロマディフューザー使いまくってます。保湿もできて香りも楽しめて優雅な時間過ごせてる感じたまらん。特に乾燥する時期には無印良品で買ったアロマディフューザーを使い倒してる。乾燥すると肌にも悪いので私も加湿器は使ってます。アロマはダメなやつだから買い直そうかな。インフルエンザとかも流行り出す時期には大変お世話になってます。アロマ禁止の加湿器使ってる場合でしたらアロマストーン買い足すといいかもですよ。湿気がすごい夏場でも使えますし、何よりこのフォルムが可愛くて最高です。フレグランスミストのおやすみブレンド、ベルガモットや甘いオレンジの香りがします。枕元に数プッシュして即眠りの世界へ行けます。リラックス効果高めなのか翌朝の目覚めもすっきり。お風呂で使う枕、大好きなお風呂時間がより快適でリラックスできる時間になりました。これ買った結果お風呂で寝ちゃうようになったから、その点は悪いかも。頭の乗せ心地が良くて硬い素材ではないのでとても気に入ってます。お風呂が大好きって人にはおすすめです。シリコン製の耳栓が予想以上に良くてびっくり。横向いて寝ても邪魔にならないし、つけてる感覚がゼロ。朝の郵便屋さんの音で起きちゃうくらい音に敏感でしたが、これを使ってからは途中で起きることがなくなりました。耳栓って寝る際は特に邪魔になりやすいですが、こちらはリング部分が平らで出っ張りがないのでめっちゃ使える。飛行機とか旅行先のホテルとか、音が気になる時には欠かせないグッズです。ストレスなく音を遮断できる。足の指と指の間を開けるやつ、仕事で疲れて帰ってきた後即これを装着しています。足の指の付け根には疲労回復のツボが多いから、足指を広げるだけでも疲労回復やリラックスになるらしいです。私は足の指を分けれる靴下愛用してます。同じような効果期待できちゃったりするんですかね。一番のロイヒツボコー R、 サロンパスのように大きくないので目立ちにくい点がまずいいです。ツボにピンポイントに貼るとじんわり温まっていきほぐれる感じがします。おそらく血行が良くなったのかと。小さいくせしてガンガン効果を発揮してくれるので逆に怖いです。足の裏のツボに貼ってます。命の母、生理前のイライラ、肩こり、日々の精神的な疲労の改善をすべく購入を決意。最初はお腹が変な感じしましたが、今では規定量より少ない量を調整しながら飲んでいます。自分の感情に振り回される日々ではなくなり、毎日を非常に楽に過ごせています。自分の体感になってしまいますが、今までの悩みや疲労が100から15になった。PMS がひどくちょっと働いただけでもぐったりでイライラして自己嫌悪がすごいことに。こちらを服用してからは控えめになり、便秘薬みたいにお腹が痛くなることなく便秘も改善されました。このチャンネルではガールズチャンネルの美容系トピをまとめてご紹介しています。チャンネル登録、高評価してもらえると嬉しいです。また次回のまとめでお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。